ビビラジ。この番組はながら作業で楽しめるラジオ的コンテンツです。ゲームプレイのお供にぜひぜひお聞きください。今回のテーマはゾンビイベント終了。忙しかったですね。皆さんお疲れ様でした。そして2025年のビビアミについて、今後どんな展開になっていくのか予想してみました。ということで、まずはゾンビイベについてですけど、トップ王はバイオハザードコラボですね。皆さんイベントどうですか？楽しめましたか？僕の個人的な感想としては、忙しすぎる、詰め込みすぎですね。忙しかったのはゾンビイベ始まるちょっと前くらいからですかね。水曜日は毎週新峡谷だし、土曜日は連盟突撃で常時シールド貼ってないといけないし、越境戦の準備とかでね、ちょっと施設建ててたら焼きに来る人いるし、で土日は隔週で越境戦と無双の峡谷交互に開催してますし、で日曜日はね、毎週エニグマレルムが始まりましたからね。でゾンビイベ始まってからは警察署防衛とかも始まったし、で平日開催で、研究所ソーダスと、あとゾンビアリアね、凶暴とね、戦いがあって、普通にスケジュール詰め込みすぎですよね。なんかどっかの週で7時から無双の峡谷やって、8時から連盟防衛やって、9時から警察署防衛やって、で10時15分からエニグマレルムみたいな、なんか鬼みたいなスケジュールの時ありましたからね。普通に日常生活に支障が出ます。勘違いしてほしくないのが、ここね、イベントの中身自体は結構一つ一つ見てたら面白いかなって思ったの結構あったんですよ。例えば今流してるこのゾンビイベ開始前の防衛戦ですね。みんな襲われるってやつですね。連盟防衛とかだと、基本僕戦力外なんで、連盟要塞にね、兵士1体だけ入れて、あと時間が来たらミサイル撃つくらいしかやることないんで、一応施設建てたりもあるかな。でもあんまりやることないイベントだなって感じだったんですけど、このゾンビ防衛イベントは味方に増援入れたりして、それでポイント稼いだりとかができるので、僕みたいな無課金プレイヤーでもちゃんとやることある面白いイベントだなと思ってました。なんか見た目にもわちゃわちゃしてて面白いですからね。研究所争奪とかは、平日の7時開催っていうね、風呂入ったり飯食ったりするやべえ時間に開催すんなと思ってましたけど、普通にご飯食べながら、チャットでちょっと連盟の方とお話しながらのんびりね、見れるイベントだったので、これは結構いいイベントだなと思いました。僕個人で言えば、日常生活の出入りをこなすのと、このビビアミの出入りをねこなすのでもいっぱいいっぱいだったので、あんまりゆっくりチャットする時間ってね、最近取れなかったんですけど、しっかりチャットしながらね、こうゲームに参加するみたいな、こういう機会があるといいのかなって思います。戦闘中とかだとなかなかゆっくりおしゃべりしてられないこと多いですからね。お話の内容も結構指示飛ばしたり飛んできたりみたいな、そんなことが多くなると思いますので。ただこのイベント、僕ね、3割か4割くらいね、参加し損ねてるんですよ。もう時間的にね、頑張って7時開催だけど、参加登録が6時までじゃないですか。頑張って仕事片付けて、ログインしたけど、もうギリギリ登録できなかったってことがね、何回かありましたね。順番細かくね、変えたりとかできないかもしれませんけど、直前の滑り込み参加 OK とかにこれしてみてはいかがですかね。個人的な要望です。ちなみに、このイベントって、日本人は比較的ね、参加しやすいイベントかなって思うんですけども、海外の方ってどうなんでしょうね。多分お隣中国韓国あたりとかだったら、これ開催時間って夕方の5時とか4時とかその辺じゃないですかね。お仕事上がりか、もしくはお仕事最中くらいになったりして、めっちゃ参加しにくいんじゃないのかなっていう気がします。関係あるのかどうか知りませんけど、海外の連盟と当たった時に結構不戦勝になること多かったんですよね。このイベントなんでこんな時間に開催されてるのかなと思ったら、きっとメイン張るほどのイベントじゃないっていう風に判断されていたのと、単純にイベントの数が多すぎて、イベント渋滞を起こして、ここくらいしかまとまってこう取れる
時間がなかったんじゃないだろうかと私は考えております。どうでしょうね、実際わかりませんけど。で、僕自身のイベントの感想っていうのは、まあ、イベント自体はいいものだったけど、噛みついてちょっと楽しめなかったかなっていう感じです。で、この声っていうのは多分いろんな方がね、運営さんに届けてくれてるんじゃないかなという気がして、最近のね、世界ボスのシングルが25秒までになったとか、去年の年末年始にやってた羊ロボが、結局、無料で実装されたりとか、だいぶデイリーは回しやすくなってきたかなっていう気がしますよね。まあ、イベント方だったりとか、強化要素を増やしまくったことに対する配慮だと思うんですけれども、まあ、しかしですね、消化不良になりそうなくらいイベント過多な状況、まだまだ続くと思います。でもって、今現在ですね、強化要素が結構もう盛りだくさんになってて、もう何が何やらって状態になってると思いますけれども、まだ増えると思います。何を根拠にそんなことを言ってるのかというと、ちょっとこちらを見ていただきたいんですが、こちら、アプリのセル欄とかを掲載している、ゲームアイさんのサイトより拝借しております。トップ4の、売上予測です。まあ、だいたいベースラインが 2.5 億、2.6 億くらいだと思うんですけど、売上が3億を突破しているのは、7月、8月です。何やってた時期かというと、7月、8月といえば最強対決の決勝戦のあたりですね。で、8月に関しては、エニグマビーストの実装です。この辺で皆さん張り切って課金したんだなっていうのがなんか読み取れますよね。まああと高いところは1月の 3.14 億。まあ年始だから皆さんちょっとお財布が緩んでるんでしょう。3月の 2.9 億。ビビアミは5周年記念。トップ4はカンフーパンダコラボをしていました。ところで先月のビビアミオブザデッドバイオハザードコラボ。11月は 2.61 億となっています。あんまり跳ねなかったんですね。ちょっと意外な結果でした。とりあえずこのデータから読み取れるところとしては、大規模な戦闘イベントをやると売り上げが上がる、で新しい新要素を追加すると売り上げが上がるっていうところが言えそうです。ちなみにこちら2023年のと並べてみました。前年同期比、売り上げ落ちてます。まあ主力顧客の方が引退していったりとか結構あるんでしょうね。ということでね、運営さんたちも必死だと思うので、これからどんどんね、大規模な戦闘イベントがねぶち込まれてくると思います。なんてのんきに言ってたら、イベント明けの工場戦の練習試合ね、やばいですね。月曜日とか平日はせいぜい戦闘準備とかそんなんでしょうって思ってたら、いきなりね、週の初めから戦闘イベントですよ。普通に翌日も仕事だから、どうしよっかなーとか思って、まあ一応ね、こんな動画撮ってるし、まあ撮影しとこうかと思ってね、これタブレットでね、ちょっと慣れない感じの操作で入っていったんですけど、速攻焼かれました。どの辺移転しよっかなーと思ってね、よそ見してたらこれですよ。もうあれっていう、どっから焼かれたんと思ったら、なんかもうね、隣に移転してきてわざわざ焼きに来てるっていうね、もうなんだかなーっていう感じでございましたよ。まあでもこの後味方の方が飛んできてくれてね、敵取ってくれたのですっきりです。燃えろー、イエイ。おいぼれさん、ありがとうございました。まあそんな感じなので、売り上げ上げないといけない運営さん的にはガンガン戦闘イベントうちに来るんじゃないかなと思います。まあそんな感じなので、この工場戦練習試合からもわかるようにね、2025年はよりハードな戦闘イベントが主体のそんなゲームになっていくんじゃないだろうかと思います。3桁サーバーでのんびり平和を愛している僕らみたいなプレイヤー的にはね、ちょっとこれしんどいなーって感じなんですけど、3000番台とかでガンガン課金してガンガン強くなってどんどん戦って面白えってやってる人たちには多分こっちの方がいいんでしょうね。まあ直接聞いてみないとわかんないですけど、まあゲーム運営のあり方としてはそっちの方が正しいような気もするし、でも僕らのことも忘れないでいてほしい気もするし、まあどんなゲームでも基本的にはどんどん人が引退していくので、新しい人をどんどん取り入れていかないといけないわけですよね。主要顧客になるような新たな石油王に誕生してもらいたいと
運営さん的には考えているんだと思います。まあそりゃそうですよね。そんなわけで来年1年はより一層大変でハードな1年になりそうな気がいたします。皆さん大変ですけどぼちぼちやっていきましょう。ちなみにちなみに来年もしくは再来年新たな追加コンテンツが来るんじゃないかと思っています。どんなものが来ますかね。2022年は重装騎兵、2023年はタイタン装備、そして2024年はエニグマビーストと来ました。昔からある強化要素のコンテンツ、スキルとか強化パーツと違ってね、重装チップもタイタン装備もエニグマビーストも厳選が必要です。つまりほぼほぼ終わりのない強化コンテンツです。もう本当に大変の一言につきます。で今までねサブアカウント僕ねサブ5体くらい昔持ってたんですけど、今ね動かしてるサブはこの今画面に表示されてるアートクだけでございます。こんだけ厳選みたいなコンテンツが増えると正直サブそんなにたくさん動かすの無理です。まあなので2025年はゲームとのね付き合い方自体もちょっと見直していく1年になるんじゃないかなと個人的に思っているところです。サブもねいるとすごく便利なんですけど、1体動かすだけでも結構手間だなーって最近思うようになってきました。サブやってるとちょっと時間なくなったりめんどくさくなって本体のね厳選系のコンテンツ全然やってないんですよね。せっかくいろいろ用意してもらってますからね、まあしっかり楽しみたいと思います。すいません、ちょっと僕の個人的な愚痴っぽい話も結構多くなりましたが、ゲームのね売り上げと運営さんの今後の方針っていうところ考察すると結構面白いなーって感じるところが多いので、また機会があったらやってみたいと思います。それでは今日はこの辺で、最後までご視聴ありがとうございました。動画を気に入っていただけたら、いいねやチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。それでは、それでは、それでは。